こんにちは。今回はこの色鮮やかなチンパンジーを描いてみました。モデルにしたのは著作権フリーの写真集ピクサベイの写真なんですが、明るさのコントラストを観察する練習として描きました。パッと見色の鮮やかさが目立つんですけど、実際意識したのは明度のコントラストで、何色を塗るかっていうのは結構適当です。ということで、これをフォトショップで白黒にしてみます。どうでしょうか。色の情報を省いても明度のコントラストが正しく捉えられていれば、そのままチンパンジーに見えるんじゃないかなと思います。もしゴリラとか違う動物に見えた人がいたら教えてください。つまりですね、人は、見ているものが何かっていうのを色よりも明るさのコントラストで判断しているので、絵を描くとき明度のコントラストさえ現実に忠実であれば、多少色が非現実的でも問題なく対象を認識できるっていうことになります。この点を踏まえて、今回はこのチンパンジーの制作過程を流しながら、色塗りのコツを紹介しようと思います。で、絵の描き始めでぶつかる最初の壁に、色の塗り分けが難しいとか、どこに何を塗ったらいいかわからないっていう問題があると思います。いろんな本とかオンラインスクールを見るとですね、まず最初のトレーニングとして紹介されているのが、見たものを白黒でスケッチするっていう練習です。これは見たものから明度の情報だけを抽出して見れるようにする訓練で、僕も最初はこの練習を何度かやりました。あと最近やってる練習なんですが、何か油絵で作品を描いた後って絵の具が必ず余るんですよね。余った絵の具を捨てるのがもったいないなって思うんで、その余った絵の具を使ってこのチンパンジーみたいな明度のコントラストを意識したカラフルな絵を描く練習をしてたりします。このチンパンジーもですね、余った絵の具だけで描きました。で、見たものを白黒で描く練習を続けていると、明度に対する観察力が上がっていきます。つまり何色かっていうことよりも、どこが暗くてどこが明るいかっていう見方ができるようになってきて、これによって描いている物体は何かっていうのが見る人に伝わるようになります。で、冒頭でも話したんですが、見ているものが何かを見分ける分には色はそんな重要じゃないんですが、色っていう概念に明度、色相、彩度が含まれているのが厄介なんだと思います。おそらく色を塗ることイコール色相を塗ることのような印象を持ってしまうのがつまずく原因じゃないかなって思いました。実際には色を塗るっていうのは明度、色相、彩度の全てをコントロールするっていうことなんで、結構難しいんですよね。まずは明度だけ使って何を描こうとしているのかを描くこと。これができるようになったら、色相や彩度について考えてみるのが学習のステップとしてはいいんじゃないかなと思います。あとちょっとしたコツなんですが、目を細めると目に入る光の量が減って、多分彩度が下がるのかな、明度のコントラストで見やすくなったりします。最後に少しだけ雑談で、物体を見分けるのに色がそんなに重要じゃないっていう現象は哺乳類全般でそうみたいです。哺乳類の祖先がもともと夜行性で、そんなに色が見える必要がなかったので、今でもほとんどの哺乳類が2色型で、あんまり色が見えてないっぽいです。で、人を含む一部の霊長類だけ3色型で色がよく見えてるんですが、まあ、それは少し調べてみたんですけど、果実とか若葉を見分けるためとか、肌の状態を見分けるためとか、まあ、いろんな説があって面白かったです。整理すると、
その物体は何かっていう検出は明度のコントラストで判断して、その物体の状態の変化みたいのを色で判断しているのかなと思いました。そしてチンパンジーがそろそろ完成です。まあちょっと話されましたが、もし絵の具が余って捨てるのもったいないなと思ったら、こういう明度で描く練習をしてみると、いいんじゃないかなと思います。ご視聴どうもありがとうございました。